気な。いつの間にやら囲まれております。恐るべし軍師。キリスラン我が者として操るか。あるいはこのモヤこそそなたたちの魔法。反問を超えた私もはやためらいなし。皆の者、我が宝珠。剣心様、あなた様と共にあれるだけで私は。さあ、サリンの陣を駆使して熱く燃えたぎれ。忍び使いが荒いぜ。これらを落とされればハサミを打たれるのみぞ。無敵なのに。やった、俺は目立った。今誰かいなかったか。とにかく目立つ、絶対目立って主人公。まだあいつ御仏の元へ。日々ただこれ精進あんのみ。慢心するなかれ。その報い、新罰として下ると思え。私を見る兵たちの目が不安に山温かい気がする。なぜ。皆の者、放蕩となる。霧に紛れる影たちで敵を惑わせるのです。サルトビ様のご指示通り忍んでまいります。断言しよう、この世で最も高潔なのは剣心様と。さすがに我が身一段磨きをかけよう。やれ。そんなばかり、ただ兵を死なせてしまった。残り一つだ、身を締めていくぞ。サルトビとして忍びまい。今のは決まったね。先行がネギをしょって現れたのは。まだ助かる。急ぎ救い出すんだ。足利軍隊と呼んでくれる。我ら異例なる上杉軍ぞ。剣心様、あなた様の震われる宝具の中に私。無論美しくして毘沙門一の刃として全て打ち捨てよ。卒月の力、未だ揺らぐこともなく。私など最良の道具と語ってくださった。その思いに応えるため、貴様を倒す。貴様らなどに情けをかけた私がバカだ。なあ、俺たちって息ぴったりだと思わない？バカ、お前のそこが嫌なんだ。敵に情けは無用、もうか存分に。お前には軍神の息が宿っています。お任せを。一緒に外回りしようって件考えてくれた。返事はあった。するわけないだろう、このバカザル。万が一も無駄な戦は見せられない。安平不動、乱れに動く中。俺たちが殺したあいつをこうもあっさりと。我が軍を阻む者なんてありはしねえ。
剣は膝をつかない。兵たちがよく動いているな。ラオエ以外は戻ります。美しき私の宝庫、しとやかにめでられることもまたそなたの務めです。承知いたしました。剣心様、どうかご武運を。必ず無事に戻り、この私を。わしが見ておるぞ、サスケ。おお、はずだ。我らは迷いに打つ。乗り越えし者たち、宝具ならぬこの身でそなたたちの意志に報い。あんたは春日に貸せよ。いや、聞かなかったことにして。そなたも優しき忍びなのです。おしゃべりしてるとしたかもぜ。日常の春夢。捕まえてみな。おーし、参った。じゃ、行かせてもらうわ。意外と背負ってるものが大きいんだよね、俺様。